沼津市および下田市におきまして、市内全域の飲食店を対象に営業時間短縮を要請することといたしました。川勝知事は昨日、沼津市と下田市の飲食店に明日から来月10日まで午後8時までの営業時間短縮と午後7時以降の酒類の提供の自粛を要請しました。対象となる沼津市の居酒屋は、協力はさせていただくんですけど、先行きを考えたときに、じゃあ一体いくら協力金いただけてっていう、正直ちょっとその辺も不安 を持ちながら、ちょっとやっていかなきゃいけないのかな。この店にとって2回目の時短要請です。これまでできる限りの感染症対策を取ってきただけに、この先、店の営業をどうしていくのか、2週間後本当に収束するのか、不安を抱えながら明日を迎えます。明日明後日の話なので、アルバイトも抱えてますので、その辺のこともあるのでね、まあ、早急に考えながら日々営業していくしかないかなとは思ってます。一方、下田市内にあるとんかつ店でも影響は、はい、ものすごく、はい、出ております。その4連休もそうでした、でしたけど、観光の方も、お客様も来ていただけない状況も目に見えて現れている状況になっています。午後8時に閉店するため、7時以降の入店客にはテイクアウトを提案するなどの対応を取りながら営業を続けるとしています。少しでも安心してお客様が来ていただけるような状況をお店側は対応させていただきたいと思います。